昼も夜も深夜も家で YouTube を通して数学の授業をしてます川端です。よろしくお願いします。今日はですね、2020年4月10日金曜日12時0時55分ということで、こういったテーマでね話していきたいと思います。まずですね、毎日配信しますよっていうことなんですが、とりあえずですね、学校が始まるまでの期間、一応目標としてはそのゴールデンウィークまでですねは、ちょっと毎日できれば配信していきたい、毎日配信するぞということで、書きました。僕はコロナウイルスにかからない限り毎日配信しますよということですね。で、どんな内容を配信するかというとですね、本当にちょっと普段ね思ってることを、私のね、いわゆる雑談ですね。もう雑談なので、聞きたくない人は聞かなくていいよって感じなんですけども、雑談をねちょっと話していきたいなと思います。で、今日の雑談のテーマなんですけども、まずね、Zoom 使ってみたということで、この双方向のね、授業をすることができる Zoom ですね。それをちょっと使って、ちょっとね、会話しました。ただね、ちょっと1対1でやったので、複数でやったわけじゃないので、ちょっとピントはまだ、とりあえずお試しでやってみたんですけども、まずね、思ったのはですね、ちょっと僕の iPad ですね。この iPad、iPad で、やってみたんですけどもね、まずね、なんか画質がね、ちょっと良くない。画質が良くない。なので、やっぱり、YouTube とかだとね、鮮明に映ってるなってわかるんですけども、画質良くねえなっていうのはちょっと感じてしまって、当たり前ですけど、ちょっとタイムラグも、やっぱりちょっとあったりするんで、その辺がですね、少し違和感を感じて、Zoom を使って授業するとは言うけど、本当に Zoom 使って授業できんの？ちょっと授業した形がちょっとまだ見えてこないという感じがしましたね。まだまだちょっと僕自身ももちろん全然勉強不足で、今日初めて使ったっていう段階なので、もちろんお互い会話ができたりとかですね、テレビ電話みたいな感じですね。他の機能をちゃんと使いこなせたりとかっていうのは全然できなかったんですけども、ちょっとまだこれからどうやってやるのかな、もう一人第三者がもう一人いればですね、うまくやれんのかなとも思ったりしたんですけども、ちょっと自分一人でうまくやれるな、ただ会話はできるとかそういうのは分かったんですけども、ちょっと今後ですね、この Zoom を使って授業するっていうのがね、どうやって授業できるのかなと。で、結構ね、もう塾もね、このやり始めようとしてる、またね、やり始めるって言ってる塾多いですね。僕が昔お世話になった塾とかも、もう来週から Zoom 使って授業するみたいなこと言ってたんで、そうか、マジかと思ってですね、もちろんですね、自宅で配信じゃなくて、もちろん塾の先生、専任がですね、授業、教室に行って授業するって形なんですけども、そこの塾で言ってたのは、ちょっと不思議な感じなんですけども、基本的にですね、そこの塾はアルバイトも雇ってるわけですね。アルバイト、大学生とかね。で、大学生とかはですね、もし休みたかったら休んでもいいと。大学生講師ですね。で、6割は支払いますよと。休業手当ですね。その6割は支払いますよ。ただ、もし塾に来てくれればですね、もちろん10割払いますよ、みたいな形で、言ってたらしいんですけどもね。そうするとですね、どうなんでしょうかね。やっぱりね、授業みんな来ちゃうんじゃないですかね。そうすると何なんだ緊急事態宣言はみたいな感じにはなってくるんですけども、ただもう普通の社員とかはですね、やっぱり教室に行くわけですよね。なのでそれはどうなのかなっていう気はちょっとしてるんですけどもね。ただこの Zoom を使ってちょっと授業がもう始まってきてるっていうところで、僕はちょっとまだ慣れてないので、ちょっともうちょっと練習してですね、いつか皆さんに見せられる機会があればなとも思ったりもしてるんですけど、そんな状況です。で、続いてですね、よく見る YouTube ということで、以前ですね、数学 YouTuber の紹介の話はしたんですけども、僕はもちろんですね、数学だけ見てるわけではないです。で、最近よく見てるやつですね、なんとか社長、これマコナリ社長なんですね。マコナリ社長、イケメンですね、マコナリ社長で、本当にですね、人としてのあり方というか、あとはその人はもう社長っていう社長なんですけども、プログラミング、システムエンジニアというのかな、そういったところの会社
会社の社長さんなんですけども、まあ、その人がね結構まあ結構言ってることっていうのは結構共感できるし、まあとにかくねまた編集がうまいんですよね。もうスパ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 本当に無駄なく編集してる、ね、僕のね YouTube とはね大違いなんですけども、まあ、それで、ね、非常にね入ってくるので、まあ結構聞き流しながらですねよく見てますね。あとはですね池早大学ですね。まあ池早さんっていう人がやっぱりいろんな講義をしてくれてるんですけども、まあ、今のコロナの情勢であるとかですね、今後の社会こうなるとかですね、まあ、そういった話をね結構してくれてて、まあ、この池早さんのやつも結構ためになるなと思って見てます。あとはですね、まあ、僕が YouTube で結構見始めたのはやっぱり DAIGO が大きいですね。メンタリスト DAIGO ですね、まあ、この人のやっぱり YouTube は結構昔はよく見てますね、まあ、最近はちょいちょいぐらいなんですけども、まあ、DAIGO ね、あのメンタリスト、まあ、心理学的なものとかですね、本当にね、まあ、いろんなことを本当に教えてくれてるので非常にためになってます。あとですね最近ですね、チャンネル解説って言うんですけど、ただ呼びってやつですね。これただの予備校の略ですね。ただって無料ですね。無料で予備校の授業を受けられますよっていうことで、この森田先生とか吉野先生とかこの2人の先生っていうのは東進ハイスクールでやってた先生、もう本当に2020年3月31日まで東進ハイスクールをやってて、やめてこの YouTube に参入というか、もともとねこの森田先生っていうのがその YouTube やってたわけなんですけども、もう本当にもう YouTube に特化した授業をするということで、森田先生ちなみに英語の先生です。英語の先生で、その先生がね、まあ僕も結構なんか英語全然ねできないんですけれども、なんか昨日ちょっと見た時にね、他動詞自動詞の違いとかね、そうなんだとね、ちょっと本当にね、まあ、見てて本当に面白かったですね、まあ、僕が見てて面白いぐらいなんだから、受験生にとってとかね、まあ、高校生にとっては本当にためになる動画で、これも無料で見れちゃうんだって感じですね。あとこれ吉野先生っていうのは古文の先生なんですけども、まあ、この先生はもう本当にもう有名ですね。まあ、もともとヨゼミでやってて、暴走族のリーダーだったみたいな、そういう経歴があってということで、僕結構その人が書いてる本ですね、よく読んでたり、まあ、僕実際この人に習、この先生に習ったことはないんですけども、まあ、この先生が出してる本とか、ね、結構よく見てて、なぜかその本が2冊あったりとか、今ちょっとね、ないんですけども、2冊あったりとかですね、まあ、僕自身結構影響を受けた先生なんですけども、僕実際授業受けてませんけどね。だからその先生が古文の、授業をやっぱり普通にやってると。ということで、まあ、この東進ハイスクールを辞めるってね、なかなかね、自ら辞める、辞めさせられる人はいるかもしれないけど、自ら辞めるっていう人はなかなかいないですね。まあ、森田先生言ってましたけど、森田先生は今、河合塾でもやってるみたいな、やってるそうなんですけれども、まあ、その河合塾の収入と、その東進ハイスクールの収入ですね、合わせて、まあ、年収だから2000万って言ってたんで、うわ、2000万、もう、はーっていう感じですよね。2000万、確か2000万って言ってましたね。なのでね、でそれをやめて、YouTube に、YouTube やっていこうということで、まあ、お金じゃなくて名誉を取るみたいなことを言ってましたけども、まあ、僕自身考え方も結構共感できるというか、まあ、この共感できるというと上から目線ですけども、本当にすごいなんか先生なんだろうなと。あとは、まあ、素直に語ってる姿がすごい好きで、まあ、なのでその先生がね、もう本当に YouTube で本当に普通のね、授業を出しますよということで、 YouTube 用に仕上げて授業をしているということで、まあ、僕もですね、まあ、正直普段の授業と YouTube の授業って、まあ、やっぱりちょっと分けてるところがあって、まあ、動画なのでどうしてもね間が気になるんですね。間がやっぱり間がいい具合に切っていかないとやっぱだれちゃうと思うので、まあ、僕も自分の見ててね、あ、これはちょっと見ててなんか全然なんかダラダラしてるなと思うとやっぱり見なくなっちゃうので、まあ本当に最初に上げた動画と、まあ、今上げてる動画って多分レベルは上がってるはずなんですよね。まあ平均視聴維持率っていうのがあって、昔はですね本当に見られなくて、もう本当に何て言うか 10% ですね、全部の 10% 平均すると 10% 分しか見られてない、まあ、10分の動画あったら1分しか見られてないような状況だったんですけど、最近はね結構 20%30% でちょっと増えつつあるので、まあ自分自身もね改善してやっていってるんですけども、特にただそれでも特に編集はしてないんですけども、ちょっと編集してると時間かかっちゃうので、まあ編集してくれる人がいればいいんですけども、まあちょっと今もそういう状況じゃないんで、とりあえずまあ最低限の編集でやっていこうかなと
も思ってるんですけどね、まあ、そういう形でもう本当になんかトップのね、あの大学受験のトップの先生がもう YouTube にもう参入してってるっていうことで、まあ、本当にこれはね、まあまあまあ、言い方悪いですけど、お金がないうちでもですね、普通に受けることできるので、まあ、本当に、まあ、あのいい環境になってるんじゃないですかね、今の高校生かなんかはですね。でそれでですね、まあ、今日あのちょっと知り合いのね先生からあのちょっと LINE が送られてきて、ちょっと記事の LINE だったんですけども、それがですね、今言ったですね、この東進ですね、東進ハイスクール、ハイスクールがやばいということで、何がやばいかっていうとですね、4月11日から5月31日のまでの間、90分かけるこの2講座3万8500円が0円タダになるよと、タダで授業を受けられますよみたいな、そういう記事で、ね、ちょっとね見つけてしまってんですよ。まあ見つけたっていうか届いたというか、いやこれね、うわ東進やってくれたなとね、もうなんか僕ね正直ね、もうちょっとこういう話があったんで、その有名のね、あの、まあ、東進やってる先生が辞めちゃうっていうね、もうこんなこと昔もう最近絶対ありえなかったことなんですけど、それがもう YouTube に参入していくっていうことで、まあ、東進もちょっと時代が終わっていくのかなと、ちょ正直ちょっと思ったんですよ。そしたらね、まあこれをやるわけですね。あのまあ、もちろんこの期間だけですけどもね、この期間だけですけども、90分かける5で2講座3万8500円が0円ということで、まあ、まず僕思ったのは、東進がねちょっと高い高い高いと聞いてたんですよ。授業料が高い高い高い、90分かける5で2講座3万8500円、まあやっぱ高いですよね。うん、これ高いと思いました。これだって2講座しか取ってない、しかも映像ですからね、映像の授業で2講座、これがですね、あの0円タダになるよということなので、まあ、これはねちょっとね、やっぱり結構、まあ、僕自身あの学校で教え、まあ、高校受験の数学も教え、大学受験の数学も教えてるので、まあ、あの東進はね、あの基本的に中学生やってないのかな、多分やってないと思うんですけど、やっぱり高校生はですね、東進ハイスクール結構みんな行ってるんですよね、言ってるので、まあ、僕としてはまあ、 ある程度、まあ、ライバル意識じゃないですけども、やっぱちょっと持ってるところは正直あるんですよ。それがですね、もうこういうことされちゃうとね、うわ困ったなって感じは正直しますね。うん、これ結構ねみんな受けるんじゃないですかね。まあ、その後受講するかどうかわかんないですけども、やっぱりね東進の先生ってね、まあ、やっぱり一流ですよ、本当に超一流だと思います。まあ、僕自身ねちゃんと授業受けてるわけではないんですけども、あのまあ、僕の同僚やっぱりあの僕のやってる塾で、その東進もやりつつ僕がやってる塾で一緒にあの両方両立してる先生とかもいるんですけども、やっぱりねもう本当に、まあ、昔から人気のある先生とか、まあ、本当にたくさんいらっしゃるので、そういう意味では本当にね、あのトップ、まあ、今言ったように一番ね、ある意味お給料が一番高いその人たちがやっぱり東進に集まってくると思うんですけども、そのトップの授業がですね、ただで受けられちゃうということで、まあ、東進もちょっとね盛り返してきたなっていうことで、僕的にはちょっとやばいなと、まあ、僕もね YouTube でね、あの結構もうどんどん出していくんですけども、ちょっと危機感を感じたというか、うん、でも本当ね、もう教育ってだんだん本当に安くなっていくんだなっていうことで、まあ、学校側もですねやっぱりね、ちょっとそれを踏まえてね、なんか改革していかなきゃいけないというか、まあ、学校は学校の良さ、もちろんね勉強っていうか受験だけではないので、まあ、そういうところあると思うんですけどもね、まあ、ちょっとねその辺危機感を感じたなっていうことですね。はい、で最後にですね、まあ、感謝ということで、あのこのグラフですね、何のグラフか分かりますかね。これまあ、これ11月1日から、今今日4月9日みたいな感じなんですけども、これねチャンネル登録者数、1日のチャンネル登録者数の増えたグラフをこう表してですね、つまりですね僕のですね、私が、やってるチャンネル登録者数の1日1日 そのどれくらい増えたかっていうグラフを表してます。で私4月1日ね、ちょっと正確に覚えてないんですけども500人いました。でこの10日間でですね今589人かな。で、まず最初にですね、まあ、去年の11月1日ぐらいから始めたんですけれども、まあ、始めたよっていうとですね、まあ、僕自身、
あの生徒にですね、まあ、まず普段僕が教えてる生徒に YouTube 始めたよっていうことで、そこでボワーッと増えたんですね。ボワーッと増えて最大50人が1日増えたのかなっていう形で、おーしおしこの調子でいけばと思ったら、ヒューッってね、もうちょっとねすぐのブームがもう一瞬にして落ちるわけですね。でその後ですね、このなんていうんですかね、もう11月の半ばぐらいからですね、これもね本当にね本当に1人2人3人っていう感じでね、ちょっと毎日1人増えてるか2人増えてるかね、まあ、僕自身ね本当にね1日1人増えた2人増えた、でたまにね減るんですよ、マイナス1とかね、マイナス2までいってないけど、まあ、たまに減ってる、うわへこむんですよ、なんで減った、なんでチャンネル登録です、俺何したんだよと思ってね、ちょっと減ったらへこんでたりしてたんですけども、あのこのね4月9日かな、昨日かな、見たらですねボワッと増えてたんですね。まあ、その前の動画ですね、ちょっとお願いっていうことで、その YouTube ライブするためには1000人必要だから、お願いだからちょっとチャンネル登録ね、お願いしますみたいなね、動画を上げたんですけども、本当にね、それをですね、見てくれた人が多くて、本当にいろんな人に紹介してもらったっていうところがあって、もうこれはすごい感謝で、こんなに一気にね、だからもう30人も増えたことってね、最初始めてから、この期間始めた時はほわっと増えたけども、それまでずっと1人2人3人の世界だったので、まあ本当にねありがたいというか、まあ特に、まあ、誰かっていうわけでもないんですけど、やっぱり卒業生の人ですね、卒業生の生徒がですね、いろんな形で紹介してくださってたりとかですね、あとは本当に Facebook にあげたよとか言ってくれたりですね、本当にねもう嬉しいですね。まあ僕自身もね、まあ、とりあえず1000人行って YouTube ライブをね、とりあえずなるべく早いタイミングでしたいなと思ってるんですけども、まあ、このどうですかね、このゴールデンウィークまでにね、まあ、このまま増えてもやっぱりね、そんな、まあ、この勢いってなかなか続かないとは思うんですけども、まあ、僕も地道にね、こうやって動画上げていって、まあ、みんなにためになるような情報ですね。まあ、ちょっと最近はね、まあ、こういった形でちょっと数学以外の動画もね、どんどん出していって、まあ、数学以外でも楽しめるようなね、動画にしていきたいと思ってるのでね、引き続きですね、まあ、僕、本当によろしくお願いしますということで、僕自身ね、まあ、ちょっと学校でちょっとオンライン授業とか始まってくると、ちょっと忙しくなってくるかなっていう気がするんですけども、まあ、今のところやっぱり、まあ、はっきり言って暇といえば暇なのでね、まあ、なんとかですね、YouTube を通してですね、まあ、頑張って、皆さんに届けていけたらなというふうには思っております。はい、ということで、今日はですね、2020年4月10日金曜日12時55分ということで、ね、よかったらまたチャンネル登録してみてください。では。